スパークラインが表示されたセルを選択します。マウスで右クリックし、スパークラインにカーソルを合わせ、選択したスパークラインのクリアをクリックします。他のセルのスパークラインもクリアします。スパークラインは、セルを選択して、デリートキーを押しても削除できません。この方法でクリアしてください。